猫系フェルトの世界にようこそ。このチャンネルではさまざまなフェルト作品を猫の毛で作ります。季節はすっかり秋なので、本日はかぼちゃを作ります。尻尾とお耳をつけてコロンと可愛らしく仕上げてみました。猫系フェルトを作る時のポイントと下準備をおさらいしたい方は、先に猫系フェルト基本編の動画をご覧ください。では早速作っていきましょう。猫7。材料紹介。見に来てくれてありがとう。今日も楽しく猫系フェルトを作っていきましょう。今日は3色の猫毛を準備したわ。猫毛の色と数は愛する猫ちゃんに合わせて自由に組み合わせてよかよ。欠かせないのは土台に使う綿よね。両手に軽く1杯分あれば十分足りるわよ。土台を作る。バラバラの綿を針で軽く差し固めて平らにして、中心に向かって折り込んだら、おまんじゅうの形みたいに丸く差し固めていくとよ。先に作ったかぼちゃより少し大きく作ってみよう。最初と同じ要領で綿を板状に整えて、さっきの土台を包んで差し固めれば、均等に一回り大きくなるとよ。次は尻尾を作るわね。平らにした綿を端から少しずつ丸めながら差し固めていってね。途中で尻尾の先にする方は内側に折り込んでから、コロコロ転がしつつ全体を差し固めていけば出来上がり。余計な綿はちぎって調整しましょう。さてお次は耳用の綿を準備して、平らに整えたら半分に折って差し固めて、また折って差し固めてを繰り返していって、好みの大きさになったら全体的に細かく差し固めて形を整えれば出来上がりたい。猫7。猫毛をつける。フェルト状の猫毛で土台を包んでいくわよ。重なってしまう部分はハサミで切り取りながら、針は深めに刺して固定させていくのよ。また重なったので切るわね。あら、表側に薄い部分を発見。でも大丈夫。余った猫毛フェルトを差し付ければきれいに隠せるのよ。仕上げ芯で表面を整えれば、かぼちゃの本体が出来上がったわ。次はかぼちゃの筋を入れていくけんね。色の違う猫毛を少しちぎったら、ねじって細い棒状にして、最初に中心をしっかり深く刺してくぼませるのがポイント。両サイドは中心部より気持ち浅めに刺して、膨らみを潰しすぎないように気をつけにね。毛が足りない場合は裏面はつけんでもいいよ。十字模様をつけたらもう一回十字模様を交差させれば、か
かぼちゃの模様になったやろ。中央付近をさらに刺してくぼませればよりかぼちゃっぽくなった。耳と尻尾は私を再現するために焦げ茶色にするわよ。土台より一回り大きく切った猫毛フェルトで包みながら差し付けていきましょう。ある程度接着できたら全体を浅く刺して整えればお耳の出来上がり。耳の内側も作ってみましょうか。薄茶の猫毛を三角形に差し付けたら色の境目を細かくさせばくっきり色が分かれるわよ。表面を整えるように浅くさせば出来上がり。最後の色付けは尻尾。土台を猫毛でくるくるっと包み込んだらまずは針を深く刺してしっかり接着させるとよ。途中でコロコロ転がしながらチクチク刺せば尻尾もできた。余分な綿はハサミで切っちゃうもんね。ついでに表面の目立ち毛も切っとこ。猫沼。パーツをつける。最後の工程よ。可愛く仕上がりますように。耳の先から待ち針を刺したら好みの場所に仮固定させましょう。最初は耳の周りを内側に向かって斜めに差し固めていくわね。ある程度接着できたら待ち針を抜いて針穴の目立ちづらい仕上げ芯でさらに斜めに深く刺してしっかり接着させてね。尻尾も耳と同じように根元を内側に向かって刺して色の境目は細かく刺して整えましょう。尻尾がついたら曲げてみても可愛いのよ。曲げたい部分を好みの角度になるまで少しずつ差し固めていくの。2箇所曲げたらはい出来上がり。なんだか美味しそうね。こっちが私の分身ね。また会いに来てね。